はい、遊戯王で液体戦やっていきたいと思います。今日は懐かしのジャンド VS ブラックマジシャン、遊戯 VS 雄星さんですね。ある意味遊戯 VS10 代以上に、幻の対決、これ見たいよね、原作でね。あ、ごめんなさい、まずマジシャンズソウルズを発動し、手札から超融合と、マジシャンズナビゲートを捨てて2枚ドローしました。そしてその後魂のしもべを発動、デッキからマジシャンズロッドを1枚選び、デッキトップに置きます。そしてその後効果、魂のしもべを除外して1枚ドローして、マジシャンズロッドを通常召喚、効果発動、デッキから、黒魔術の秘技を手札に変えます。融合魔法ですね。そして、マジシャンズナビゲートを再び捨てて、幻想の黒魔導士を特殊召喚、効果ブラックマジシャンをサーチします。これで融合素材が揃いましたね。そして黒魔術の秘技を発動、マジシャンズソウルズと、ブラックマジシャンを融合して超魔導士、おブラックマジシャンズを特殊召喚し、さらに融合破片発動、デッキからブラックマジシャン一体を特殊召喚し、マジシャンズソウルズの効果、いやーロマンだなーこれこれはロマンだなーロマンカードだそしてカード1枚捨ててターンエンド。新ルールだったらね、絶対もうちょっと強く動くけたんですけどね。さあ、調律を発動し、それに対してマジシャンズナビゲートの効果、マジックトラップカードを無効にしますね。さらに愚かな埋葬を発動、マジシャンズナビゲートで効果、無効。さあ、そして終末の騎士を召喚、魔法カード2枚除外されても動ける。そしてデストルドを墓地に送ります。あれ ?You say? さあ、ライフを半分払ってデストルドを特殊召喚、そしてさらに墓地から特殊召喚されたので手札からドレッペルウォリアーを特殊召喚します。ドペルウォリアーできるよね。はい、ハリファイバーを特殊召喚、そして効果、デッキからチューナーモンスター一体を特殊召喚します。そしてジェットシンクロンを特殊召喚、そしてこの2体で、シンクロ召喚。さあ、最近流行っている、こう、プリギノ軍曹。最近これ流行ってるんですよ。ほんとこれね。シンクロデッキがあるんですよね。そうそうそう。シンクロ軸の、レベル3モンスターを対応したシンクロ軸デッキが結構流行ってるんですよ。さあ、ドッペルオリアの効果でトークン2体を生成し、ジェットシンクロの、こう、ジェットシンクロンとで、シンクロ召喚、そして2体でまたシンクロ召喚、レベル2のモンスターを特殊召喚してね。でレベル5、巫女イブを特殊召喚し、デッキから生物を継ぐものを手札に変えます。そして生物を継ぐものを発動、墓地のモンスター1体をリンク先に特殊召喚、ジェットシンクロン。そして、魔法カードが発動したことにより、ブラックマジシャンズの効果で1枚ドローします。さあ、天理の創生投資を特殊召喚し、墓地のドッペルオーリア2体を特殊召喚、そして3体でシンクロ召喚。はい、コーラルドラゴン、そして、ドッペルウォリアーの効果で特殊召喚、まあ、これ2体効果発動するんでしたっけ。まあまあでもモンスターの空きがないので無理なのかな。確か2体以上特殊召喚出ない場合は発動できないみたいな感じだったんです。そしてコーラルドラゴンの効果で1枚カードを捨てて、ブラックマジシャンを破壊します。そしてコーラルドラゴンとトークンで、シンクロ召喚、シューティングライザードラゴン、デッキから、雪うさぎを墓地に送り、レベルを4にします。そして1と4でシンクロ召喚、レベル5ですね。あれがブラックフェザー最下ので、墓地のブラックフェザー特殊召喚でしたっけ。そして、さらに、1、あー、なるほど、ここでシンクロ召喚。レベル2。さあ、コズミックブレイザードラゴン。出ました、デルタアクセルシンクロ。さあ、バトルフェイズ。コズミックブレイザードラゴンでこう、ブラックマジシャンズに攻撃し、ブラックマジシャンズの効果でデッキからブラックマジシャンガールとブラックマジシャンを特殊召喚する効果をコズミックブレイザードラゴンで無効にします。コズミックブレイザードラゴンは効果を無効、自身を除外して無効にするという効果を持っています。そして、バトルフェーズで止めることもできるんですね。そして、融合破片を発動し、デッキからブラックマジシャンガールを特殊召喚します。ブラックマジシャンズを見せることにですね。さあ、バトルフェーズに、マジシャンズロッドでハリファイバーで攻撃しますが、それをコズミックブレイザードラゴンで無効です。非常に柔軟なんですよね、これ。非常に柔軟。さあ、コズミックブレイザードラゴンで、ブラックマジシャンカールに攻撃ですが、ダメージステップ効果、幻想のミラー魔導士の効果で攻撃力を2000アップしますが、当然それはコズミックブレイザードラゴンで無効。強っ、どうやって除去するんだこれ。
そして、ターンエンドフェーズに戻ってきます。もうコスト除外するっていうのが強いですよね、ほんと。さあ、マジシャンズソウルズを通常召喚。カードを1枚捨てて1枚ドロー。魂のしもべですね。そしてティマイアスの目を発動。ブラックマジシャンガールを選択しますが、そこをコズミックブレザードラゴンで無効。そしてメインフェーズ終了時にハリファイバーの効果で、アクセルシンクロン特殊召喚。ここで2体でリンク召喚。あ、これはまさか。せっかく今まで縛ってきたのに。はい。メルデアナコンダを召喚。ライフを2000ポイント支払い、デッキから融合モンカードを墓地に送ります。ん？あれはマジカライズフュージョン。墓地の、あ、魔法使い族モンスターを5枚除外し、5種類除外することにより、クインテッドマジシャンを特殊召喚します。そして効果、5種類で特殊召喚した場合、相手フィールド上のカードを全て破壊します。そしてバトルフェイス通ればコズミックブレイザードラゴンが除外したのがいや、やはりリンクは強いのか有効だけでは出ないのか。まあでも新ルールでも別にリンクモンスターは別入れてはならないってわけでもないですからね。さあ、1戦目はブラマジガーの勝利。まあさすがに先行取っといて負けるわけにはいかなんて、ということですな。さあ、ジャンドーワーワーが、サイバネットマイニングを発動。ジェットシンクロンを捨ててデッキから、サイバース族モンスターを手札に加えます。ガジェット、おー、あれは、違う、墓地のサイバース族特殊召喚でしたっけ。墓地のモンスター機械族を特殊召喚でしたっけサイバースガジェット。まあ、ある意味で優勢のジャンクシンクロンみたいな感じ。そして2体で、シンクロ召喚かリンク召喚か。シンクロ召喚、聖杯のミグイブ。そして、ガジェ、はい、サイバースガジェットの効果で、トークンを呼び出し、さらにミコイブの効果によりデッキからセイブゾを継ぐものを手札に加えます。ほんとこのカード強いよね、ミコイブ。なんか単体性能がぶっちぎりで強い気がする。そう、この流れ、もう親の顔より見た流れもっと親の顔見て定期さあ2体、墓地に行ったミコイブの効果によりデッキから、あ、お、兄さんを特殊召喚。そしてさらに、サイバースシンクロンかな、レベル1のチューナーですね。ハリファイバーの効果で特殊召喚。まあ、兄さん基本的に何も守れないですからねかわいそうだけど。さあ2体で、あれは草原の騎士、城之内くんのやつかな。え、さらにリンクションイゾルデ、あ、はいはい、戦士族を出すためのあれですね。さあ、イゾルデの効果により墓地に、墓地、あ、じゃあまずリンク召喚成功時にデッキから戦士族モンスター終末の騎士を手札に加え、そしてイゾルデの効果により装備魔法を1枚つくよみの盾と、ディファレントディメンションリバイル、ダンサンスレボリューションですね。ドッペルオリアを特殊召喚。そしてカード終末の騎士を1枚切って墓地のジェットシンクロンを特殊召喚。強そしてブリキの軍曹、いつもの流れ。さあ、ブリキの軍曹の効果は墓地のモンスターを特殊召喚し、ドッペルオリアか。あ、ドッペルオリアの効果ね。で、特殊召喚して、そしてブリキの軍曹の効果による墓地のサイバーシンクロンを特殊召喚。そして2体で、シンクロ召喚。で、ブラックフェザーですね。ブラックフェザーもよく使われますよね、これ。うん、まあ、ジャンドって基本的にみんなの、あれ、力を結集しますからね。テックジーナスも出るし、ブラックフェザーも出るし。時々秋も出るし、使われないのジャックのカードくらいっていうかわいそうジャックのカードだけなんか使われてない気がする。さあ、天輪の創生同士、そして効果発動、でハイパーラプラリアンの効果で1枚ドローですね。さあ、2体を特殊召喚。さあ、3体で、シンクロ召喚。で、コーラルドラゴン。そして、ハイパーライブラリアンの効果で1枚ドロー。そして、ドッペルオリアンの効果でトークンを生み出し、そして2体でまたシンクロ召喚。シューティングライザードラゴン。そして、ハイパーライブラリアンの効果で1枚ドロー。強っ。強くないですかこれ。ちょっと。ハンドが減らないところがめちゃめちゃ増えてるんだけど。
で、雪うさぎ墓地に送り、レベルを4にしますね。3つ下げてね。で、コーラルドラゴンが墓地に送られたことにより1枚ドローですね。で、ハイパーラリアンの効果で1枚ドロー。さ、効果で墓地の、もう、ブラックフェザーを特殊召喚し、これでできたかな一応。そして、3体でシンクロ召喚。さあ、コズミックブレイザードラゴン。ここにリリーサーついてたら最強なんですけどね。どうやって勝つんだよ。ラータマしかないじゃないか、やること。ハンド多すぎ。さあ、カード2枚捨ててターンエンド。さあ、まずマジシャンズソウルズどこか。デッキからブラックマジシャンガールを墓地に送り、このカードを特殊召喚が墓地に送るか考えます。ね。で、あと自身を特殊召喚。そして効果、カードを2枚捨てて、永遠の魂2枚捨てて、2枚ドロー。エフェクトベーラー。無理だー。強い。さあ、融合破片発動。デッキからブラックマジシャンを特殊召喚しようとしますが、コズミックブレイザードラゴンでそれを無効。お、魂のしもべですね。デッキトップに置きます。ブラックマジシャンガールがいるので1枚ドローはできますね。一応ね、一応。デッキからマジシャンズロッドをデッキトップに置きます。デッキトップに置いてマジシャンズロッドの効果で1枚、そして召喚効果あるらら。強すぎない？強すぎないですか？いや、でもワンチャンある、ワンチャンある。さあ、2体でリンク召喚。さあ、ウェルデンアナコンダ。デッキからマジカライズフュージョンを墓地に送って、これできるよね、これ。融合破片発動無効にされてるからできますよね。まあ、できなかったらごめんなさい。ごめんなさいとしか言いようがないです。はい。できなかったら申し訳ない。さあ、もちろんブラックマジシャンガールとモンスターを除外しようとしますが、墓の指名者でブラックマジシャンガールを除外して、サレンダーですね。うん。完璧すぎる。ベーラー、ハカーナ、ウララ、コズミックブレイザーってどうやって突破すんだよ、そんな。ジャンドはやはり回った場合どうしようもないですね。だって、いや、なんだけど、コズミックブレイザー1枚ならいいんですけど、その過程でドローしまくるからどうしようもないんですよね。さあ、3戦目、黒の魔導陣を発動。デッキからカードを3枚ドローし、3枚めくり、1枚を手札に加えます。何もなかった。何もなかった。さあ、融合破片発動。デッキからモンスター1体を見せて、ブラックマジシャンが、ブラックマジシャンを特殊召喚します。そしてカード2枚セットターンエンド。弱っ。そ、自身、あれはデッキから、ジャンクモンスターを特殊召喚でしたっけ？シンクロモンスターを加えるでしたっけ？ジャンクシンクロンをこれで手札に加えます。ジャンドっぽい。これ、ジャンドっぽい。さあ、ジャンクシンクロンの効果にチェンジして、ハルララ、アルラじゃない、増殖する字。お、突っ張る、突っ張るか。伏せカード2枚あるんだけど、聖杯の御子言う。まあ、というか、ここでやらなかったら意味ないですからね。墓地に行った時にジェットシンクロを特殊召喚でさらにドロー。でもこれ以上は動きようがないぞっていうか突破できる気がしない。いや、伏せカードが怖すぎますからね。あ、ターンエンド、ひよった。巫女イブだけは出しとくって感じ。お、ティマイオスの目発動。ブラックマジシャンを墓地に送り、ドラグンオブレッドアイズを特殊召喚。
そして、ドラグーンのブレッドアイズの効果、聖杯のミコイブを破壊。そして、ミコイブ効果でデッキから特殊召喚ですが、それはハルラで無効。そして、伏せカードが永遠の魂。墓地のブラックマジンを特殊召喚し、さらに黒の魔導陣で除外。で、バトルフェイズ、ブラックマジンでダイレクトアタック。で、攻撃。2500、3000。超融合で終われば、はい、8000いきますね。はい、お疲れ様でした。ジャンドは次のルールだな。